と激辛ジョインス、今日もみんなマシン火をつけちゃうぞ、やってきました。はい、今回は御徒町にある、カレーは飲み物さんに来ております。こちらね、まあ結構ね、まあ有名なカレー店ですけども、おいおい、カレーが食うもんじゃねえ、飲み物さん。風が強いのでやり直しますけれども、カレーは、ね、食うもんじゃない、飲み物という言葉が一世風靡を振りましたけれども、なんとですね、ここにですね、激辛カレーがあるということで今回お邪魔しました。どうやらね、完食率は2分の1か、スープ簡易までは、ね、なかなかライスは食べれるんですけど、スープ簡易まではという方がね、結構ダウンしたという形で、結構辛いらしいんで、今日ちょっとここを挑戦していきたいと思います。まあ今日はね、激辛カレーを飲み物のように、さっそうと飲み干していきたいと思います。カレーは飲み物。おー、オッケー、ライス来ました。いただきます。さあ、カレーは飲み物さんの激辛カレー、お手並み拝見して、飲み物です。スープからいきましょうか。これすごいな、これ青唐辛子が入ってます。結構想像を超えてましたね。唐辛子をまず避けて、すごい刺激臭がすごいしますね。わあ、何だろう、これハバネロかな。スパイスの効いたうまみ、これはうまい。ではそしてこの大ぶりなチキン、やわらかい。うん。東京人間コントローラーです。これね、もうママ。うん。フライドガーリックがいいのかな。香ばしい。僕さっき知ったんですけど、これね、なんとね、無料トッピングが無料で3種類選べて、全部で10種類あるんですけど、僕はこの味玉と福神漬けとフライドガーリック、これをチョイスしました。これは嬉しいな。コスパ高いですよ。じゃあちょっとこのサラダも毎週アップデートされているので、ぜひチェックしてみてください。もちろん無料会員でも楽しめます。うん、47回この福神漬け、ありがたい、ありがたい、すごい。だって私休んでたから、それより行ってらっしゃる。そうね、そうだね、暑い日も寒い日も雨の日もありましたよ。ありがとうございます、見守っていただいて。猫マンマさん、今年の一番の個人的選手は、好きな俳優さんのサイン会撮影会に行ってたことです。さらにサイン会の様子が公式のツイッターに載っていて、これもいいね、おいしい。見てください、この半熟の味玉。しかも最近はなんか結構写真もね、一緒に撮ったりとか、あ、ここで撮ったりとか、いいかもなと思っちゃうもんな。このコーヒーみたいですね、これ。もうベッドに会えないじゃないですか。羨ましい。ただ、ね、ついたレップ教の師匠、リサさんという方が、はい、すぐにお休みがないんですよ。年末年始も働いてます。わかります。そうですよね。はい、そうなんですよ。確かちょっと。だってさ、そもそもおせちってさ、はいはい、年始休むためにもちろん忙しくなっちゃってない。そうですよ。もうね、通販とかいろいろありますから。あと買っていいですよ。楽しましょう。でも嬉しいけどね、楽するために。そうそう、楽しましょう。楽しましょう。大変だから。はい。さらに、かなこっちさん、今年はとにかく人生で一番ライブに、すごい丸が増えたね。音楽って楽しい。あ、いいね。これはたまらんね。このチキンも大ぶりで美味しいじゃない。やっぱり人気が一番。さあ、この唐辛子もいっちゃいましょうか。この赤い唐辛子、花粉ですかね。まとめて3本いっちゃいます。これも飲み物じゃボケね。運転で今回は間もなくの見込みです。ご利用の方はご注意ください。以上、電車情報でした。
お知らせに続いては腹巻き。イオン銀行の相談窓口が開業しています。この機会に資産運用についてじっくり考えまだまだ飲めるぞ。みんなこのナイフのような鋭い尖り線、これも飲めるのか。トップクリエイターが集結、世界を魅了した村上春樹のベストセラー、ついに舞台化、ねじ巻きのリクエリク。新鮮だ、シャキシャキしてません。東京芸術の美少年そうや、早速辛さレベルの発表していきましょう。カレーは飲み物さんの激辛チリチリ赤カリ辛さレベル、じゃららら辛さレベル6です。6です。いやー、非常に、想像のちょっと上を見ているような見た目と辛さでした。非常にこのカレーのスパイスと唐辛子の辛みが合わさってガンとこう口の中を刺激する、そして食欲も刺激する、やみつけの一品ではないでしょうか。無料トッピングが3種類選べると嬉しいですね。ニンニクを使ったフライドガーリックがカレーを食べてるといいアクセントになって、スプーンが止まらず美味しく食べれました。ちょっと辛いよという方はこう粉チーズを入れればちょっと若干やらおぎますし、もしはこのハバネロソースですね、これはハバネロソース、ハバネロソースを使って辛みを足していてもまた、より楽しめるのではないかなと思いました。というわけで、もしこの動画が良ければグッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いします。 Twitter 等々も更新しますね。これお願いします。カレーは飲み物かな。